このゆかんくんは顔がない、音が高い、音がちょっと大きい。これは顔タイプのようだ。スイッチは折れてないんだ。今日は後ろで撮る。僕が好きな音が高いゆかんくん。誠にありがとうございます。本日失敗されるコーナーにしましては、撮れないけど今日撮れた。後ろだけ。顔がないんだよねこれ。税込み価格は107円となっております。本日1号室が1リットル入りまして、税込み価格音が高いと大変お買い得となっております。どうぞこの機会にご利用くださいませ。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。本日はメガドン協定三田店にご来店くださいまして、誠にありがとうございます。チャンネル1、音が高い。こんなゆかんくんだった。